はいどうも。今回はこの巨大ニジマス木ですを燻製にしていきたいと思いますの動画ですね。はい、まず頭と内臓は処理してます。これに塩を鱗もついてます。でヒレもついてて尻尾も塩をすり込んでいきます。普通の塩です。こうがっちりやるといいみたいですね。これであと手ですり込んでいきます。こんな感じですかね。ちょっとわからないですが、こんな感じでいいと思います。ザラザラしてます。もう塩ですり込んだ巨大ニジマスを新聞紙に巻いて3日間冷蔵庫で寝かせます。冷蔵庫の中です。こんな感じで3日間寝かせます。じゃあ3日後見ましょう。